兄が転勤族で転々としていたから、年一ぐらいしか帰省してなかった。妹は結婚して遠方にいた。結果私が同居して親の介護してた。その父が死んで、相続の時、今回の話同様に、私が土地家屋を相続することになった。まだ母がいたし、これからも母と一緒に生活していくし、兄も妹もそれで納得してて、うちの場合は、預貯金は、母が半分、残りを子供で3等分。私と兄と妹は、それぞれ500万ぐらい。それとは別に、兄には株を、妹にはゴルフ会員権をってなった。株は、東日本大震災直後の電気関係の会社の株だったから、その時売っても200万ぐらいにしかならない。でも、落ち着いたら上がるのは読めてた。ゴルフ会員権は、当時で350万ぐらいのもの。妹は、株のことはわからないから、会員権がいいって言って、妹の旦那がゴルフやるから、兄はどっちでもいいってことで、そう決まった。そこに、兄嫁が口を挟んだ。土地家屋をもらうのなら、それを譲る自分たちに現金を包むべき。子供ならそばに住んでれば、親と同居するのは当たり前のことで、そのために相続を優先させるのはおかしいと。ここで兄が、お前は黙ってろ。と一括。その後、兄嫁が妹に、さっさと、根のいい方を選んで、すばしこい人ね。さすがネズミ年は厚かましい。とわけのわからない理論展開わら。妹は、じゃあ好きな方足りなさいよ。とうんざりしながら会員権を譲った。兄、お前、兄嫁、を連れてくるんじゃなかった、失望したと。まあ兄夫婦は、今思えば、この頃、すでに溝ができてたんだと思う。妹が受け取った株は、現在、1000万を優に超えて、兄嫁キー。そして今、兄夫婦は離婚調停中。私ら大歓迎。